おもちゃよ、僕のだよ。俺どこに書いたんだろう。2005年。あった、これ。本当だ。17年前ぐらい。17年、8年。まあ、菅平プリンスホテルの専務。よろしくお願いします。菅平です。海の親、海の親というですね。ジャンボとは彼が高校だった頃からのお付き合いですか。そうです、そうです、そうです、はい。2002年の高校1年生だっけ。そうっす、多分それぐらいだよ。そうっす、そのぐらいっす。2005年が3年生だったと思うんですよ。543、あ、じゃあ2003年か、2003年の高校1年生、はい、釣り堀連れてったりな、はい、すごいよく遊んで、僕も若かったんで、はい、だいぶ20年ぐらい前ですから。もう本当にお兄ちゃんですよ。ひときわでかかったもんね。でかかったですか。高校1年、僕当時は2回来てたんですよ、報徳学園、はい、オール兵庫、兵庫の選抜の合宿をやって、その後報徳、はい、オール兵庫の合宿で帰らないで、はい、報徳学園の本体が来るまで体育館に寝泊まりしたりして、体育館貸して、その時もひときわでかいんで、はい、僕が絡むんですよ、はい、寝てる時とか、はい、首絞めても何してもあんまり反応がなかったですよ。そんなことしてやめてくださいぐらいの感じでそんなにしてましたっけ。やっぱりあれですか、たくさんほら学生さんいらっしゃるじゃないですか、結構覚えてるもんなんですか。割と覚えてますよ。ジャンボなんか特にでかかったんで、はいはい、でか体でかいけど態度がすごく小さかったんです、先輩になんかバスの送迎するんですよ、グラウンドまで、はいはい、試合のグラウンドまで送迎する間に、はい、先輩に歌歌わされてまして、1年生、2年生、3年生って、まあ、来るわけですよね、はい、その3年間でのやっぱり変化とかもあったんですか。いや、ずっと優しい感じでしたよ、確かね。あ、まあまあ、そうっすね。お願いします。報徳学園出身日大、同級生、はい、僕の代のキャプテンですけど、はい、あいつは天才ですよ。そうだね、はい、当時からこの子たちの中で活躍する選手も生まれるんだろうなっていう目では見てますからね。見てましたからね、やっぱり、うん、悔しいのはね、今回のワールドカップ報徳の、ね、うん、卒業生が選ばれなかったっていうのはちょっと悔しいな。そうですね、チャンスのあるやつはね、まだ何人もね、うん、いるんですけどね。そう、なんかタイミングとか4年に1回だからタイミングは絶対にあるよね。ありますね。日和さんなんか本当にそうで、いつだってあの活躍できる実力持ってるのに、うん、いろんなタイミングでね、うん、選ばれない時期っていうのが結構あるなっていう、うん、とはいえ2回出てるからね。まあそうっすよ。しかもあのワールド15選ばれてますからね、うん、そうだね、はい、一番最初の時だっけ。そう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 、そうっすよ。選ばれてる日本人今いないですもんね。いないよね。ジャンボが高校3年の時に最後合宿の締めで猫だけ登ったの。2200m の山が登山したんですよ、はい、その時僕も行ったんですよ、20年ぐらい前、はい、そしたら日和とかはずっと走って先に登って行ってしまって、ジャンボ体でかいからやっぱり苦しみながら監督と一緒にこうのそのそ登ってきたっていう大学1年の時にもうジャパン入ってたよ。確かに大学1年の時、大学3年、あ、3年か、3年生、3年生です。そう、でも高校の本当に1年、2年の時なんかもうやめたいしか思ってなかったんで、うん、そうだよね、
ですね、それはやっぱ伝わってました。伝わってた。確か303号室だかなんだかが監督がいる部屋なんですけど、そこで泣き言言ったらめちゃめちゃ怒られて、お前このままやめたらお前負け犬だぞみたいな感じで言われて、泣く泣く頑張ったっす。ちなみにちょっと話の論点が全然違うんですけど、その高校生とか、ね、若い子たちがいっぱい来るじゃないですか、はい、ご飯の量とかってすごいんじゃないですか。あ、すごいですよ。ね、食わされるじゃないですか基本的に。なんかあれって先生たちからそういう注文があるんですか。当然栄養士さんとかねいればあるけど、はいはいはい、高校の場合ほとんどないよ。あ、そうなんですか。じゃあもうプリンスホテルとしてのある意味采配 ご好意があって、あの量が出てるんですか。そうそうそう、ご飯はもう菅平全体が結構そんな感じで、時には思ったより食ったなみたいな時もあって、まあ、ご飯足りない時あるのよ。そしたら他のホテルに借りに行く。へえ、そんなに車で行ってで後で米で返すと。あ、なるほど。みたいなことが逆に足りないんだって連絡くれば、あ、いいよって来てもらったりとかっていうのは結構やってるよ。あ、もう裏でそんな苦労があるんですね、うんうん、いやもうね死ぬほど食うわけですよ、うん、もうあんな何日本昔話みたいな盛り方して食べそう食べて、うん、でそれもう必死こいてお前こんぐらい食えって先生に言われたりとかもして、で必死こいて食ってやっと減ってきたら監督じゃなくてコーチが来て、お前そんだけしか食ってへんかつて盛り直されて、いや食ったんすよ今みたいなこととか発生してね、でお前は体重増やさなきゃいけないから食えとか言って、なんかもちろん愛なんですけど、俺のおかずも食えとか言って食わしてくれるんですけど、みんなもうね本当に体重増やすのに困ってる人、なかなか増えない人とか泣きながら食べてたりしますよね。でも僕は意外とそこを苦に思ったことはないっていうか、結構食えちゃうから、うん、はい、1年生とか2年生の細いバックスの子は苦しい感じだったね。苦しんでる感じだったね。そうっすよね。うん、今でもやっぱりそういう苦しみを抱えながら頑張ってる子たちが現役でやっぱりいるわけですよね。やってますね。高校生はそうですね。僕の同級生の松浦亮って覚えてます、うんうん、背が180ちょいあって細かったんですよ。でもフォワードの選手だったんですよね、うん、彼も自分も体重を増やして強くなりたいし、うん、先生たちにも言われるし、で親ももちろん すごい協力してくれていっぱい食べるんですけど本当に増えないんですよ。食べてるの僕らも見てるんですよ。もう完食だって何回してんのっていう、朝ごはん食べて早弁してで早弁と昼飯の間にも食っておにぎり食べて唐揚げ食べてとか、練習までに多分 5,6 回ご飯食べてるようなことをやっても増えないんですよ。最終的に持ってきてるその完食用のおにぎりに練乳かけて、もう半べそで無理やり入れて体作ってましたからね。それが科学的に合ってるかどうかは別として、もうそんな苦労をする人もいますよね。まあ、だからその代表選手とかもほとんど漏れなくここを通ってるから、うん、同じように泥臭いことをやってそこにたどり着いてるんで、なんかねそういうところにも思いを馳せて見てもらえるともうちょっと彼らが可愛らしく見えるかもしれないんで。もうここに練習終わってバスが止まった瞬間に、うん、飛び出してくる。飛び出してくる。日傘とか。はいはい、で俺意地悪してドア開けるタイミングをゆっくりしてると窓から飛び降りて洗濯しといてくるやつもいる、うん。でもそれぐらい飛び合いですね。もう早く終わらせて早く寝たいし。そうそうそう。こういう状態でございます。こういう感じ。スパイクもそこで泥落としてここに置いといて、みんな綺麗にしてますね。今の選手はみんな綺麗。あ、本当ですか。昔なんかドロドロだったような気がするんですけど、今ドロドロのグラウンドない。へえ。ない。全部芝
て、あとは人口数が増えた。そうなんだ。環境が変わってめちゃくちゃ良くなってそもそもじゃあもうぐっちゃぐちゃにはなかなかならない。1個壊れてもいいよ、ここに。こっち、すごい、すごい新品。こうしてあのラガーマンたちは支えられております。もうこういうのは選手自分たちでも選択をするんですか。そうですね、うん、今の選手は、まあ、自分のは自分でっていう感じ。昔はなんか後輩が頼まれてとかっていうのあったかもしれない。やってました、うん、あの1年生がその一緒の部屋の全員やってた。今はもう個人個人でやってるから。へぇ、今の子いい匂いですよ。そうですね、いない生乾きのニュースですね。いない。柔軟剤入ってるから多分は。柔軟剤なんか使うんですか。柔軟剤入ってる。ラグビー選手が。だって今ここさ、いい香りだよ。いい匂いしてる。高校生の時はちょっとこういう時あるんだけど、大学生は臭くない。カルチャーショック。カルチャーショック、うん、なかなかこういうの見れないですよ。そうだね。いや、ありがとうございます。うん、すいません。これ見てますよ。やばい、本物。本物っす。いやすげえ。僕が着てたやつ。え、これで日本代表してた。やってました。これ17番、こっち3番、そっち3番です。これなポジション3番だからプロップですね。あ、これでぶつかってた。そうですね、やってましたね。これパシフィックネーションだから、うん、多分なぁね。これなんかどこと試合したんだっけ。サモアとかかな。うん、そう、ちょっと覚えてない。うん、そう、これファイブネーション。ファイブネーション、ファイブネーションのアップできんかな。やばい、これちょっともうテンションが。うん、こんなのを着てやってました。うわー、かっこいいね。